セッションは、佐藤哲平さん、エフェクティブ ES6 です。よろしくお願いします。はい、それでは、発表を始めます。タイトルは、エフェクティブ ES6 ということで、ECMAScript 6 の話をしようと思います。まず簡単に自己紹介です。佐藤哲平と言います。ハンドルネームはだいたいネット上では哲平 ES という名前で活動しています。仕事は、サイボーズというところでキントーンというサービスを作っていて、今回、ヤプシー実は初めて参加するんですけど、まあ、今回最初に来たのに最後ということでちょっと悲しいんですが、せっかく、参加するということで、トークに応募してみたら見事合格したので、まあ、頑張って発表しようという感じです。で、まあ、どんなことやってるかっていうと、これ見た方いるかもしれないんですけど、このトークが募集してすごいいっぱい募集があったので、こう、まあ、ソーシャルの反応を見れたら嬉しいなと思ってこう作ったりしたの。これは僕が作りました。はい。であと最近の仕事でちょっとなんかバズったんですけど、会社に中学生がこうインターンシップというかですね、職業体験みたいなので来てですね、なんか、プログラマー志望の中学生がこう来たので、なんか憧れのプログラマーにインタビューっていうわけのわかんない体でこうインタビューがあったんですけど、まあ、もっぱらバズったのはこの写真の方で、誰がどれが中学生なんだみたいなことでバズったというか、誰も中身を読んでくれないという。まあ、はい。で本業の方は、キントーンというサービスを作っていて、まあ、これはこう業務アプリをこうなんかサクッとこう作ってこうみんなでコラボレーションできるよっていうサービスなので、まあ、ウェブ開発とかにも結構便利なのでよかったら使ってください。で、ですね、今回の話に入っていくんですけど、まあ、6月に発売された、まあ、WebDB プレスの方で、ES6 の特集を書かせてもらいました。で、まあ、今回、まあ、重複するとこもあると思いますけども、まあ、そんな感じですね。ぜひよかったら買ってください。はい。で今回、今日の話ですけど、内容としては、まあ、ES6 のこう全体的な話と、それから、各主要な機能の紹介で、まあ、それに伴って、まあ、ES6 を使うことによって、まあ、今までこういう書き方してたよっていうのは結構あると思うんですけど、それがこうもう使わなくなるっていうものがいくつかあるので、まあ、そういうのをこう紹介しようかなと思います。でそれから、まあ、来年以降こう ECMAScript、JavaScript がどうなっていくかって話と、まあ、ES6 とかこれからどういうふうに ECMAScript、JavaScript と関わってこうプロジェクトでどういうふうに使ったらいいのかなっていうのを話そうと思います。で内容的には、その JavaScript のこうなんかすごいゴリゴリやってるぜみたいな人向けということではなくて、どちらかというと、まあ、普通の、まあ、いわゆるウェブ開発者ですね、こう普通にこう JavaScript を書いてますと。 ES6 はそんなに今まで、調べてないよとかいう人向けなので、よろしくお願いします。はい。でまず、ES6 の登場の背景ですね。で、このおじさんは、ちょっと暗いですけど、まあ、JavaScript を作った人で、設計した人で、まあ、JavaScript の父とか言われている、まあ、ブレンダー・アイクっていう人が言ってること発言なんですけど、まあ、JavaScript を最初に設計した時に、まあ、極度に柔軟に設計したと一番最初にと言ってんですね。まあ、こうやりたいこととか、まあ要求とかが、まあめちゃくちゃいっぱい多すぎて、プラススケジュールも全然なかったから、まあ、とりあえず柔軟にしといたから、まああとはあとは皆さんよろしくって感じですねみたいなことを、まあ設計した人が言ってる。ではもう一人有名なおじさんで、この人はまあ JSON を作った人として有名な、まあダグラス・クロックフォードっていう、まあ過激派のおじさんなんですけど、まあこの人のまあ有名な言葉で、まあ JavaScript はまあ世界で最も誤解されているプログラム言語ですと。まあ結構古い言葉なんですけど、まあいろんな文脈があるんですけど、一つの要素としては、まあ、JavaScript ってこう基本的に何でもできて、まあ、さっきも出てきたみたいにすごい柔軟で、やろうと思えばいろんなことができるんだけど、まあ、こう柔軟すぎるっていうのが一つと、それからこう、まあ、謎の仕様みたいなやつがいくつかあってですね、謎仕様とか落とし穴みたいなやつがいくつかあって、まあ、そういうのにこうハマると、まあ、やられちゃうよねと、まあ、そういう要素がこういう誤解につながっているところがあるかなというふうな感じですね。で、まあ、具体的になんか落とし穴とかですね、ハマりポイントってどんなところがあるかっていうと、まあ、なんかざっくり挙げるとこんな感じのところかなと思います。で、まあ、落とし穴入ってなかったですね
結構喋ったんですけど。で、落とし穴って何かっていうと、まあ、基本的にその他の言語を触ってた人が、まあ、他のいわゆる一般的なプログラミング言語ですね、まあ、例えばなんか Ruby とか Java とか、まあ、なんかそういうのをこう触っていて、人がこう JavaScript 触った時にあれとなんかなっちゃう部分っていうイメージですね。で、まあ、一例を挙げるとですね、この中のにも書いてありますけど、まあ、クラスがないっていう問題が、問題というかクラスがありませんと。で、あるのは、まあ、なんかプロトタイプ継承とかいう、まあ、なんかよくわからないものがありまして、で、なんか、まあ、なんだけどこう一般的なやっぱりプログラマーっていうのはこうクラスベースのこうプログラミングに慣れてるので、やっぱりクラス使いたいよねと、まあ、なるわけです。で、じゃあクラスを今までどうやって書いてたかっていうと、なんかこうファンクションって普通にこう関数を定義して、それをこう new をつけて呼んだらこれがクラスですと、まあ、いう感じになってたわけですね。で、メソッドとかはなんかプロトタイプ、にこうなんか定義していくと、まあ、こんな書き方をしていました。で、まあ、これの問題はいくつかあるんですけど、まあ、一つはまあ単純にまず記述が冗長ですよね。こうなんかクラス書いてメソッド作るだけでこんなに書くの嫌だよっていうのが一つで、もう一個はこの new っていうのがちょっとクセモノで、 new を忘れちゃうっていうことがあるんですよね。で、 new 忘れるとどうなるかっていうと、普通にこうパーソンっていう関数として実行されます。で、そうするとどうなるかっていうと、ニューパーソンしたかったけどニュー忘れてパーソンすると、ボブはまずアンデファインドになって、で、あれこの this.name どうなったかなと思うと、まさかのこうグローバル変数としてですね、window.name にボブが来ると、まあ、有名な、まあ、落とし穴の一つなんですけど、まあ、こういうことがあると、まあ、こういうのがこう落とし穴と言われているような話ですね。で、まあ、JavaScript のまあ開発者たちはですね、こういう問題に対してどう解決してきたかっていうと、まあ、こうベストプラクティスを作ってきたわけですね。まあ、ベストプラクティスっていうと格好はいいんですけど、まあ、要はワークラウンドですよね。解釈をいろいろみんなで頑張ってきたと。で、まあ、こういうのがありすぎてですね、ワークラウンドとかベストプラクティスを書くだけでたくさん本ができてしまうということで、まあ、例えばこうエフェクティブ JavaScript とか、まあ、JavaScript Good Parts、 これはさっきのダグラスおじさんが書いたやつですけど、まあ、こういうのとか、あとは JavaScript パターンとか、まあ、こういうの枚挙にいとまがないわけですけど、まあ、最終的には開眼してしまう。開眼しないと使えないぐらい難しいっていう、まあ、そんぐらいのレベルですね。で、まあ、ここのこういうところでどういうふうにこう、まあ、ベストプラクティスという、まあ、これがベストかどうかはさておきですね、さっきの問題に対してどうやって戦うかというと、まあ、こうなんかコンストラクターの中でなんか this が本当にこう、まあ、入されてるかっていうのをまあなんか確かめたりするんですね。まあ、こういうのをなんか書いたらいいんじゃないかみたいなことを言ってる人たちもいて、まあ、こういう書き方をする人もいると。まあ、そういうのがまあ積み重なっているのが、まあ現状のというか、まあ今までの JavaScript でしたと。まあ、そこで出てきたのは ES6 ということで、ここからまあ ES6 の話をします。で、ES6 と言ってますけど、まあ、正式には、まあ、正式にはというかですね、まあ、ECMAScript6 ですと。で、ちょうどこの、2ヶ月ぐらい前ですか、6月に、正式に公開されました。で、一応こう名前ちょっとごちゃごちゃしてるというかですね、表記が揺れてるので、おやっと思う人いるかもしれないですけど、まあ、正式には一応 ECMAScript2015 と呼ぶのが正式なようです。まあ、ただ、この名前になったのが今年に入ってから、この名前になったので、去年までこう数年間ずっと ES6 と呼ばれてきたので、まあ、割と多くの人がまあ ES6 と、呼んでいるっていう感じなんですね。なので、私も基本的には ES6 と呼ぶことにしてます。なのでどっちでもいいということになります。はい。で、まあ、今年まあ公開されたんですけど、まあ、ES5 ですね、前回から時が経つこと、まあ、6年間かかってですね、まあ、すごい。で、ES6 の中身どんな感じかっていうと、まあ、中身というかですね、特徴は、まあ、一つは、先ほど紹介したような、まあ、数々の落とし穴をこうなるべくこう塞ぐようなこうシンタックス、モダンなシンタックスが導入されているという要素が一つと、それから、まあ、大規模なアプリケーションを書くことにも耐えうるようなこう仕組み、まあ、典型的にはこうモジュールの仕組みとかが入っていると。で、それからもう一個大きな特徴としては、まあ、広報互換が保たれているということですね。まあ、ブラウザーでの動作する言語っていうのはどうしてもそのサーバーサイドの言語と違って、まあ、ユーザーさんが勝手にというかですね、まあ、ブラウザーが先にバージョンアップをしてしまうので、広報互換がある仕様っていうのを作ってしまうと、まあ、ブラウザーが実装できないんですね。なのでここは非常に重要なポイントで、原則として広報互換が保たれているというところです。じゃあ、ES6 でさっきのクラスの問題どうなってるかっていうと、まあ、そのままですけど、まあ、クラスという仕組みが入りました。
でこれクラスですけど、こんな感じですね、まあ、非常にシンプルに、クラスキーワードを書いてコンストラクターを書いてメソッド定義するという感じですね。で、ちょっと色が見づらいんですけども、注目としては一番下にこうあの new を外してこれこのクラス ES6 のクラスで定義した場合に new なしで呼んだらどうなるかっていうとちゃんとまあエラーになってくれるんですよね。なので、さっきみたいな、問題というのはなくなると、まあつまり、こういうふうにこう ES6 でクラスが正式に導入されたことによって、まあ今まで、使われていたような、まあ、これ冒頭にあったようなこうプロトタイプを使った、クラスの定義のパターンであるとか、あるいは、まあ、これもさっき紹介したような、new をこうあるか new で呼ばれているかどうかをチェックするようなこうイディオムというかパターンみたいな、まあ、そういうものっていうのはこう、まあ左上にアウトオブデートって書いてあるんですけど、今後こういう書き方っていうのはまあ見ることはないというか、新たに書く必要はないコードっていうことになったというわけですね。まあ という感じですね。ES6 の機能を使うことによって、まあ、これまでこうなんかベストプラクティスとかこういうイディオムとかパターンだみたいなことでみんなが書いてきたコードのいくつかっていうのが、まあ、あの必要なくなるという特徴があります。で、まあこういうまあイディオムっていうやり方も一つあったし、それからもう一つの回避策として今まで使われてたのは、まあ、Alt.js とかが使われていました。まあ、例えばこうコーヒースクリプトとかそういうものを使う と、今みたいなこうクラスが入っていたので、そういう問題落とし穴にはまりにくいとかそういう問題があったんですけど、まあ、ES6 を使うことで、まあ、そういう Alt.js が担ってきた役割の大部分も、純粋なこう標準仕様だけでこう、解決できるようになったというところがあるので、まあ、今までに比べるとそういう意味での、Alt.js の重要性というのが、ES6 の登場によって少し、下がったかなという印象です。はい。で、まあ、こんな感じなんですけども、じゃあ、ES6 って今使えるんですかっていうところが気になるところだと思います。で、まあ、これに対してはですね、これもまあ有名なサイトですね、 ES6 コンパチビリティテーブルっていうサイトがあります。まあ、通称コンパットテーブルと呼ばれているものですけど、これ何やってるかっていうと、これは GitHub でオープンソースベースで作られているものですが、まあ、ブラウザーとか、まあ、Node.js とかも含めてですね、が、どの程度こう左にある列が、ES6 の各機能ですけど、まあ、それがどのぐらい実装されているかというのがこう一目で分かるサイトになっています。なので、これを見ることによって、まあ、大体こうどのブラウザーがどういう機能を実装しているかというのが分かるということになります。でざっと見るとですね、今、基本的にはこういわゆるモダンブラウザーと言われているようなところとか、IOJS ですね、IOJS というのは一応説明すると Node.js からフォークしたもの、です。サーバーサイドの JavaScript 環境ですけど、まあ、そのあたりではですね、ES6 の機能のうち大体半分から 50% から 60% ぐらいはすでにブラウザーおよび自己環境に実装済みという感じになってます。でサファリの方はですね、サファリ8がまあ出たのはまあだいぶ前なので、サファリ8の時点では全然、サポートは進んでないんですけど、今度、まあ、この秋に出ると言われているサファリ9の方ではですね、一応かなり ES6 が入るんじゃないかというふうに言われてます。まあ、ただ残念なことにですね、 IE11 に関しては、まあ、エッジが出て嬉しい反面、 IE11 に関してはまあ一切バックポートしないということが、MS から宣言されてしまったので、まあ IE11 が今後金輪際もですね、 ES6 を実装することはないわけです。でこれどうするかっていう問題がまああるわけですね。でそれに対してですね、まあ、一応ツールがありまして、まあ、いわゆる、言われているのがトランスパイラーと呼ばれているものとポリフィルと呼ばれているツールライブラリーがあります。でトランスパイラーというのは何かというと、まあ、一般的には、ソースコードを変換する、ツールのコードをトランスパイラーというんですけど、ES6 トランスパイラーといった場合には、ES6 で書かれたコードを、ES5 だけの機能を使うコードに変換するツールのことですね。場合によっては ES3 だけに限定する場合もあるんですけど、まあ、つまりこう ES6 で書いたコードが、まあ、ES6 の機能を実装してないようなブラウザーでも動くようにするためのツールですね。でポリフィルっていうのはもう一つは何かというと、これはですね、ソースコードを変換するのではなくて、まあ
要は JavaScript で実行、JavaScript で記述された普通のこう JavaScript ライブラリなんですけど、例えばこう ES6 で入ったプロミスであるとか、そういうこうビルトインのクラスとかファンクションとかオブジェクトっていうのを、ブラウザをネイティブじゃなくて JavaScript で実装したものをこう ES5 の環境に読ませて使えるようにしようと、まあ、そういうものですね。なので、このトランスパイラーとポリフィルを組み合わせることによって、ES6 をサポートしていないブラウザでもある程度 ES6 が使えるという感じになります。で、そのツールとして、まあ、一番今こう勢いがあって使われているのがこのバベルというツールです。はい。で、バベルはですね、まあ、一番、まあ、なんで使われているかというと、やっぱりこうすごく開発が活発でですね、でコンパチビリティ、つまりその ES、 どれだけの ES5 の機能をこれによってこう変換機能利用することができるかというところが、まあ、非常に高いですね。 71% 全体の 71% ぐらい今、利用可能になっています。で、これバベルというもの自体は、まあ、本質的にはこうトランスパイラーツールなんですけど、内部的にCoreJS というあのポリフィルライブラリも内蔵されているので、まあ外から使う分にはですね、バベルを使えばこうトランスパイルもしてくれて、ポリフィルも、まあマニュアル通りにやればこうちゃんと読んでくれると、まあ、そんな感じのツールです。なのでこれオールインワンでこれでいけるという感じですね。で、まあ、使い方はこう CLI から、NPM で CLI からこうコマンドラインで実行したりとか、まあ、ブラウザリファイという、まあ、なんですかね、ビルドツールですね、で実行したりとか、あとは簡単に試すときはですね、レプルがウェブ上にあるので、これがすごい便利です。でこれウェブ上のレプルですけども、まあ、左側にこう ES6 のコードをこうガッと書くと、まあ、右側にあのそれをこう ES5 に変換したときにどうなるかっていうのをこう、リアルタイムにこう変換結果が分かるので、これはすごく便利で、その場でエバリュエート実行とかもできるので、あのコンソールログとかをこう仕込んでこうどうなるかなとかをこう実験してみたりするのにすごく便利なので、まあ、ぜひ使ってみてください。まあ、でまず E6 なんか触りたいなみたいなことを触りたいなというかですね、こうなんか実験してみたいなと思ったら、ここを開くのが結構おすすめです。あと最近、JS フィドルっていうあのこうコードの断片をこうなんか書くサイトがありますけど、あれもなんか最近バベルに対応したというニュースを見聞きしましたが、ちょっと自分で試したいので分かんないです。はいはい。で以上がまあ ES6 のこう背景と概要になります。で、ここから、ES6 の各機能の話に入っていきます。で、ES6 の機能はこれはまあ自分が勝手に分類したんですけど、まあ、大きく分けてこの3つに分類されるのかなと思います。で1つは、まあ全く新しいシンタックスですね。で2つ目が、ビルトインクラスですね。例えば、まずあの、うん、違うか、あ、ごめんなさい、2つ目がこう新しく、入った新しく追加されたビルトインクラスとか、ビルトインのオブジェクトですね。で3つ目が、既存の、クラスの、拡張とか改善っていうところですね。例えばこうアレイとかストリングみたいな既存のクラスの改善ですね。でまず、最初に、新しいシンタックスの話から見ていきます。で初めにとか言ったんですけど、まずこんなに多いんですね。これちょっとですね、あのリストした時にもうこの時点でこれ全部やるのは無理だなというのをこう悟りまして、今日はちょっと全部は紹介しきれません、先に言います。はい。でこの中からいくつかというかですね、もう半分ぐらい、主要なものを、まあちょっと主要なもの半分というのも結構選びづらかったんですけど、いくつか紹介していきたいと思います。で、最初がアローファンクションですね。これはまあ割とおなじみな感じがする有名なものですね。で、どうなるかっていうと、まあ、上の書き方がまあ昔からの書き方で、普通にファンクションというキーワードを使って関数定義すると。で2つ目に書いてあるこうファンクションというキーワードがないものがアローファンクションと言われているものですね。で、まあ、イコールでこうカッコ大なりを書くっていうのが、まあ、そこがまあなんかやみたいなっていうことなので、アローファンクションと呼ばれているものですね。で、引数が1個の場合はこう省略したりとか、ブロックを省略したりとかすることができますと。でこれ一番便利なのは、まあこれ普通にこう単純にこう書きやすいというかですね、単純にこう書きやすくて便利なんですけど、一番こうフィットするのはこの一番下に書いてあるみたいな、あのアレイのフィルターなんかにですね、こうかましていくパターンの記述をするときが一番こうすごくしっくりくる感じの書き方になりますね。なんかちょっとそういう関数型っぽい雰囲気を
あんまりそういうこと言うと怒られるんですけど本当はもうちょっともっと省略したいなとか、多分スカラーの人とかはもっとなんか省略したいなとか言うと思うんですけど、まあ JS の場合はこのぐらいまでというとかですね。でもう一個アローファンクションの機能があって、これは昔の書き方なんですけど、このセルフという文化が JavaScript にありました。でこれは何かというと、ここで言うとですね、セットタイムアウトの中にファンクションが1個あると思うんですけど、まあ、このファンクションのことをまあなんていうか、クロージャーと呼ぶのですが、この内側のファンクションの中のディスとその外側のファンクションのディスは違うものを指すんですね。なのでここでやりたいのはdis.name ってやって、あのジョンを取りたいわけなんですね。本当はこう、1000ミリセック後にこうなんかジョンさんにハローって言わせたいんで、まあ、なんだけどそのセットタイムアウトの中のファンクションの中ではもうすでに上その外側のディスは参照できないので、とでどうするかというと、これがですね、あの外側にバーセルフイコールディスと保存しておいて、それを参照するというのをですね、本当にみんなやってたわけなんですね。でこれが必要なくなったと。でどうなるかというと、まあ別にどうなるかもないんですけど、シンプルになりましたと。でこれはですね、どういうことかというと、アローファンクションの中では、外側のディスがそのまま引き継がれると、まあ、そういう仕様になってます。なのでなんかセルフみたいなことが、セルフみたいなことというか、セルフを書くとかいうことが基本的にはもうなくなります。で、まあ、逆に言うとですね、ディスが外側から持ってきちゃうので、こうなんか API とかを自分でそのコールバックを取るような API を書くときに、なんかそのディスをこう自分でこうバインディングしちゃうような API を書いちゃうと、アローファンクションが使えなくなっちゃうので、まあ、例えばその、ユニットテストのモカとか、そういうモカがなんかデスクライブの引数を取るときにこうディスをいじっちゃったりとか、まあ、そういうことがあるんですけど、まあ、そういうこうなんか引数の、に取ったコールバックのディスを勝手にいじるみたいな API っていうのは、まあ今後ちょっとあまり好まれない傾向になるんじゃないかなと個人的には思ってます。はい、で次クラスですね。これ最初にも紹介しちゃったのですが、まあこんな感じですね。さっき書いた通りです。はい、で、プロトタイプベースの書き方はもう、アウトオブデートですよと。でもう一個、前のクラスできつかったのがあってですね、これ何してるかっていうとですね、クラスを継承したいだけなんですよね。まあこれほとんど上の本質的なやりたいことはこう下のこうプログラマーがパーソンを継承するっていうのを書きたいだけなんですけど、これの仕組みが言語上に用意されてないので、こうそれぞれの人がみんなですね、この上のこう継承はこういう仕組みだみたいなことを定義してですね、謎のこうことをやってたわけですね。でまあこれ問題はまあいくつかあるんですけど、まあこれたち書きたくないと。でそうするとまあライブラリーに頼ることになるんですけど、じゃあそのライブラリーがA という人と B という人が違うライブラリ使っちゃったら同じ継承を使えないわけですよね。例えばここでスーパーっていうのはアンスコアンスコスーパーアンスコアンスコってやってますけど、これはこの関数が勝手にそういう規約にしてるだけなので、これが例えばなんかアンスコスーパーにしようとかに人がいたらもうダメなんですね。まあそういうことがありましたと。でまあ当然 A6 ではこれもちゃんとやっていて、Extends というまあ文法で、継承することができるようになってますと。はい、でまあもう一つ、まあ、プチ情報としてはですね、昔というか今まではですね、JavaScript ではビルトインのクラスの拡張、継承ができなかったので、例えばこうエラーを継承して、自分のカスタムエラーを作ろうみたいなことが思っても、エラーを継承しちゃうとですね、実際には謎挙動みたいなのがいっぱい出てきてですね、うまく動かなかったんですね。でこれがまあ E6 では仕様としてちゃんとビルトインクラスも継承できるという仕様が入ったので、この辺もまあ嬉しいところですと。まあ、ただ、E6 のクラスっていうのはまあ見て分かる通りかなりシンプルで、必要最低限の文法しかまだないですね。なので例えばこうよく言われるのがこうパブリックとかなんかプライベートとかそういうのをやりたいですとかっていう話はよくあるんですけど、そういうのはないんですね。でそういうのはこうこれから仕様が提案されて今後追加されていくかもしれませんと。はい、で次モジュールですね。これは結構割とみんな待望のというかですね、すごく期待されていたものですね。でこれ、昔からあるモジュールの書き方の一つで、まあ、モジュールパターンとか呼ばれているものですけど、まあ、基本的にはその、まあ、アプリケーションを開発すると、まあ、どんな言語でもそうですけど、規模が、まあ、ある程度なってくるとこうモジュール化して
こうそれをこう組み合わせるというかですね、素結合していくとかいうのが、まあこう一般的なこう定石になるわけなので、まあ、モジュールを作るっていうのが一番大事なことの一つなわけですね。まあ、なんですけど、JavaScript っていうのは残念なことにですね、モジュールの仕組みっていうのがビルトインでは存在していないので、こうみんなが頑張って作っていたと。まあ、さっきからその話ばっかりしてるんですけど。で、まあ、これは何かっていうと、まあ、まあ、要はこう、グローバルオブジェクトを一つモジュールとしようとかいうのを勝手に決めてですね、そのプロパティをこう自分でこう制御して頑張ろうっていう、まあ、そういう話ですね。はい。まあ、なんで、まあ、結局のところ、グローバル依存していたと。こうですね。で、まあ、別のやり方として、まあ、一個、これを普及したのが、まあ、コモン JS モジュールというやり方ですね。でこれは何かというと、もともとは CommonJS という仕様があったんですけど、まあ基本的にはですね、Node.js と NPM の仕組みの使っているモジュールの仕組みとして、普及しました。でこれは何かというと、まあ、これも非常にシンプルで、require という関数を呼んだら、そのここで言うと foo というモジュールが、引数あ戻り値で返ってくると。で、それがまあインポートの仕組みで、エクスポートするときは exports.bar ってやったら、これをインポートする人にプロパティバーとしてこれをエクスポートできると、まあ、非常にシンプルな仕組みなんですね。まあ、ただいくつかこれにも問題があって、まあ、一つは、まあ、これブラウザでは当然動かないんで、ブラウザで動かすためにはこうブラウザリファイであるとかウェブパックみたいな、まあ、そういう別の仕組みビルドツールを使う必要があるというのが一つ。もう一個はですね、これまあ、見て分かる通り、単純なこうシンプルな関数なので、しかも同期読み込みをする関数なので、これをスタティックにこう解析するのが難しいわけですね。例えばなんか外部ツールでこうビルドツールを一つ作るにしても、ファイルの依存関係を解析しましょうってなったら、こう静的に解析するのは難しくて、要はこう JavaScript としてこう全てのこの1枚のこうファイルを評価しないと、本当にこれリクワイアで foo 読んでるかどうかって分からないわけですね。まあ、そういうところが難しさとしてはあったと。で、ES6 どうなったかというと、まあ、こんな感じの、まあ、結構 CommonJS に似てる感じなんですけど、こういう文法として、モジュールが入りました。で、エクスポートの仕方は、先頭にこうエクスポートとつけるだけです。ここでは、まあ、変数であるとか関数とかクラスとかをまあエクスポートしてますね。で、インポートも簡単で、インポートなんちゃか from 今のモジュールの名前と、まあ、そんな感じでインポートをします。まあ、そうするとまあこうインポートできますよと。でこれが一応その ES6 のこう仕様として定義されたので、まあ、さっきみたいにこうどこで動く動かないみたいなことを気にせずにこうどの、まあ ES6 のモジュールをサポートしてますという環境であればどこでも使えますよというところがまあいいところですね。ではもう一個、面白いところで、モジュールの中では実はこうストリクトモードがデフォルトで有効化されますというのがあります。これもなんか昔というかですね、今まで書いてたんですけど、大体こうファイルの先頭に use strict って書くっていうのがですね、まあ JavaScript のこうマナーでありました。これまあパールの皆さんも多分なんかちょっとニヤニヤするかもしれませんけど、まあこういうのがありました。でそうするとまあちょっとなんかいろいろこうストリクトになってですね、とにかくなんかマナーの悪い仕様とかがこうちょっと減るんですね。まあ、例えばこうなんか Wiz っていうなんかあんまり良くないやつ書いた瞬間エラーになったりとか、あとオブジェクトプロパティが重なってるとエラーになるとか、まあいろいろこう役立つことがあって、まあ基本的にこれ有効にした方がいいわけなんですけど、これいちいち書くのはすごいめんどくさかった。なんだけどこう ES6 モジュールを使っていればもう勝手に全部なるので、もう書いたとか書かないとか気にしないでいいわけですね。これすごい安心感があっていいなと。で今後追加される仕様は基本的にそういう感じになるんじゃないかなということが言われてます。はい。で、次いきます。で次ブロックスコープですね。で JavaScript にはこうブロックスコープがなかったですね。で何があったかというと、ファンクションスコープと言われるもので、例えばこれだと、まあこうなんか関数のなんか上の方でこう num っていう、まあ、ありがちなこう変数に1とか入れといてダーって書いてあって、なんか下の方でなんか if 文の中でなんかちょっとこうテンポラリーな変数にまあなんか num っていうのをつけようと思って num イコール2とかやって、まあ、バーで宣言してるしいけるだろうと思ったら、まあ最初の num が上書きされちゃうと、まあそういう感じですね。まあやりたいことは本当は if 文のこのブロックの中で別スコープに切り出されていればこんなことはないわけなんですけど、まあこうなっちゃうっていうのがまあ一つ、これがまあ関数スコープでしたっていうことなんですけどね。
でもう一つこのカンサスコープなんか面白い現象として、まあ巻き上げホイスティングという現象があります。でこれ何かっていうと、まあ、これ実行したら何になるかっていうのをちょっと想像していただきたいんですけど、まあ、関数スコープなんで関数の外側に A イコールアウターってあって、でも中側の 最初にコンソールログ A ってやって、まあ、A を参照すると、で次にバー A 宣言してこれインナーですよと。そうするとですね、これ実行するとですね、インナーがコンソールログに出るんですね。おやおやとおやおやなんですかこれは。これが巻き上げというんですけど、これどういうことかっていうと、内部的にはこう解釈されるんですね、はい、つまりこう関数スコープの中でどこ、とにかくどこかで宣言されたものは先頭で宣言されたとみなす、全部上に寄っちゃうんですね。そうすると、これ見ると割と 明白で、はい、そう、あ、これちょっと違う、嘘かもしれないな、これアンデファインドか、アンデファインドですね、すいません嘘を書きました。なのでこれアンデファインドで出ます。 こっちもですね、これもアンデファインドで出ます。はい、はい、でこれもアンデファインドで出ちゃうと、まあそういう感じになりますね。でこれがまあ巻き上げと言われている現象です。これもこうすごい他の言語をやってた人には多分っていう感じですね。でこういう問題に対してどういうベストプラクティスがあったかというとですね、これをこういう感じの書き方をする人はまあいましたというか、まあ結構います。でどういうこと、まあ、ちょ内容、これコードの内容は全然関係ないですけど、まあ、とにかく大事、これここで言いたいというかですね、このプラクティスは何かっていうと、関数の先頭に全部宣言を持っていくっていうことなんですね。このバー i カンマセルとか言ってこう関数内の宣言を全て先頭に持っていっちゃうと、まあ、そうすることによってもうこれ先頭に持っていっちゃうんだからこれ以上のホイスティングとかないだろうっていうことと、まあ、あの1個しかないから、バー忘れとかももう存在しないし、これでいけるみたいな、これでもう間違わないみたいな感じのいいやり方なんですけど、まあ、これでも気持ち悪いですよね。個人的にはこれちょっと書き方として受け付けないんですけど、まあ、やりたい気持ちは分かるんですね。で、ES6 ではこれに対してですね、レッドとコンストっていうですね、新しい宣言の仕組み、変数宣言の仕組みが導入されまして、これがブロックスコープを作ってくれるというものです、なんで、まあ、あの普通にまあですね、この if 文で括弧書いたらレッドの中身は別のスコープなんで上書きされませんと。でプラス、さっきのホイスティングっていう、こう謎の現象もこれは発生しないということで、もう基本的にはですね、もう ES6 に入ったら、バーを使う場面っていうのはですね、多分一個もないはずです。基本的には全部レッド、バーを使っていたところは、まあ、それは既存のコードを置き換えるという意味じゃなくて、新規に書くときはレッドで書いていくっていうのが、基本的な ES6 の作法になっていくんじゃないかなと思います。であとはですね、相性がいいのは、フォーループとかも相性が良くて、フォーループの初期化しでレッドを使えるんですね。まあ、そうすると、ここちょっと書き方が特殊なんですけど、初期化しのレッドで宣言したものは、その for 分のループのブロックの中に対して、ブロックスコープが貼られるので、しかもその繰り返しの一個一個に対してブロックスコープができるので、まあ、あのすごくなんていうかですね、こう見た目通りというかですね、今までがちょっとひどかったんですけど、見た目通りのこう動きになるとですね。でコンストはじゃあ何かっていうと、まあ定数なんで、コンスト、例えばここに書いてあるように、こう再代入とか再定義するとエラーになるよっていうところですね。なんでまあそういう部分では使っていけば良いんですけど、ただこれはですね、あのそのオブジェクト自体をイミュータブルにしてくれるわけじゃないので、まあ上みたいにこうプリミティブの数値とかだったらいいんですけど、オブジェクトを入れちゃうとプロパティは自由に変更できるんで、まあそれはこう気をつけてねって感じですね。なのでこうイメージ的には Java のファイナルとかに近いもので、だからこうファイナルとかもなんか Java のなんか流派によっては、こう全ての変数というかですね、あの宣言にファイナルつけろっていう人もいると思うんですけど、まあ同様にですね、 ES6 の世界にも全ての宣言はコンストでやれっていう人もいて、まあそれはこう取捨選択していただければ良いかなと思います。はい、で次がですね、デフォルトパラメーターですね。ちょっと関数寄りの話になっていきます。で今までデフォルトパラメーターの実装でよくある間違いがですね、こういうのがよくあったんですね。まあ、これ A と B にそれぞれ1と2っていう初期値を与えたい気持ちで書いたものなんですけど、じゃあ Ado にこう00指定するとどうなるかっていう と、0って指定してないのに1と2が、代入されちゃうんですね。まあ、どういうことかっていうと、この、0ってその真偽値ブーリアンに変換するとフォルスなので、この何ですか、 A、 こう何ていうんですかね、あのこうこのオアですかね、オア
1ってしちゃうと1の方が取られちゃうんで、これがまあ初期値としてはうまくいかない書き方。ではどうしたらいいかっていうと、まあこうやって書くしかないっていうですねこれはひどいですよね。なんですけどこれしかないですね。なのでこう書けということになってました。まあなんですけどこれひどいんで、まあこれはもうアウトオブデートで、どうなるかっていうとまあこうなりますと。いやー普通ですねこう書きたいですよね。書きたい通りになったと。素晴らしい。はい、で次レストパラメータですね。いわゆる可変長引数で、これもですね、まあ、サポートがなかったのでどう書いてたかっていうと、これはですね、ファースト1つ目と2つ目は普通に引数取って、3つ目以降を可変長にするっていう書き方なんですけど、どう書いてたかっていうと、引数、関数のシグネチャーにはファーストとセカンドだけ書いて、で3つ目以降はですね、このアーギュメンツっていう特殊な引数全部を持つ、変数が特殊な変数としてあって、でこれのこう3番目以降をですね取ってきて、それをレストとするっていうのを自分で書かなきゃいけなかったんですね。でこれがよく紛らわしいのはですね、まずシグネチャーを見てもこの関数が一体どういう引数を取ればいいのかがわからないと。だから JSDoc とかドキュメントに書くか内部実装を読むしかないんですね、っていうのが一つと、あとはこのアーギュメンツっていうオブジェクト自体がですね、非常に特殊なオブジェクトでして、あのアレイっぽいんだけどアレイじゃないとか、なんか参照をなんか代入するとなんか変なことが起きるとかですね、とにかく注意が必要なオブジェクトです。で、なのでこうあんまりこのやりたくなかったと。で、ES6 でどうなるかっていうと、まあ、レストパラメーターといってドットドットドットっていうのがまあ導入されましたと。まあ普通ですよねこれはまあすごく明示的で分かりやすいし、あの変なこともしないでいいんで楽ちんということです。はい、で次デストラクチャリングです。でこれちょっとまあ名前はよく分からないんですけど、まあ、昔分割代入とかそういうふうに言われてたものですね。はい、で例を見ると分かりやすいんですが、これは、デストラクチャリングを、配列に適用したものですね。これは、何をやりたいかというと、まあ、こう2015年12月31日を正規表現でこう引っ張ってきて、そうするとまあ配列になるんですね。でそこからこう年月日っていうイヤーマンスデイを変数にしたいっていうのはまあよくある要望なわけですけど、これをこう一発でできるんですね。つまり2つ目と3つ目と4つ目にこう、つまり、レッドのこう宣言のこう左辺の方に配列を送って、今までなかった書き方をすることによって、こうパターンマッチみたいな感じで、2つ目と3つ目と4つ目の変数をに要素に、要素を変数に代入することができると、まあ、そういう書き方になります。で、まあ、あとはこう変数の交換ですね、いわゆるスワッピングなんかにも簡単に使えたりする。これはまあアレイに適用した場合で、同様にオブジェクトにも適用できて、これも左側にオブジェクトを書くと、右側のこうネームとエイジーと同じものを引っ張ってきて A と B に代入とかで、プロパティ名が全く同じ場合はそれは省略できて、それが下の書き方ですけど、ネームエイジーともかなりあっさり書けるようになると。いいですよ。これ個人的には結構デストラクチャリングがかなり好きなこう ES6 の中でも機能なんですよ。すごいシンプルでいいですよね。でこれをですね、もうちょい応用というかですね、もう一個あって、これをこう引数、関数の引数にも使えますと。でどういうことかっていうと、まあ、こんな感じですよね。よくこうなんかドローとかで X 座標 Y 座標でなんかこうで次なんか他のやつはオプションだみたいな感じで、オプションオブジェクトみたいに渡そうみたいな、末尾のこう引数にオプションを渡そうみたいなことってあると思うんですけど、そういう時とかにこう非常に使いやすい、まあなんか名前付きパラメータとかキーワードパラメータとか、なんかそういうのに近いような書き方とかもできたりする。でこれにも同じように初期値をつけることができるので、初期値も簡単に定義できますと。でさらにこうシグニチャーでやってるので、こう明示的ですよね。こうどのオブジェクトにどんなパラメータを渡せばいいのかっていうのは分かりやすい。でこれ今までどうやって書いてたかっていうとですね、これもまあさっきと同じなんですけど、こうオプションズっていうのは一応もらうんですけど、オプションズの中身何を受けたらいいかっていうのはシグニチャーではまず分かんないと。でその中身はですね、相変わらずこうアンディファインドと比較してですね、初期値を頑張るということをやってたんですけど、まあ、こういうことが必要なくなって、さっきみたいにこういうあっさり書けるようになります。はい、で次、テンプレートリテラルですね。これは何かというとですね、こう文字列連結なんですね。で今まではですね、こう文字列連結っていうと、まあ、プラス演算子でこう上みたいにこう連結するか、あるいはこうジョイン、配列のジョインを使ってですね、こう
まあ、上の例は、変数文字列の中に変数をなんか連結したい場合はみたいな上みたいな感じになって、まあ、下の例はこうあの複数行のなんか文字列をなんか書きたいなと思った時に、うまく書く方法が存在しなかったので配列に書いてジョインで開業で結ぶみたいな、まあ、そういう書き方をしていたってことがありました。で、新しく導入されたテンプレートリテラルを使うとどうなるかというと、ちょっとこれ、小さくて分かりにくいと思うんですが、テンプレートリテラルは、シングルクォートじゃなくてバッククォートで文字列を囲むリテラルのことをテンプレートリテラルと呼んでます。で、これは、上の例は何かというとネームっていうのは、テンプレートリテラルじゃなくて普通の文字列ですね。それをこう、テンプレートリテラルのこうドル括弧の中にこうネームってやることによって、ここにこうその変数をこう、まあ、文字列として埋め込むことができるんですね。はい。で次下の方はですね、複数行文字列でこういうのも、まあ、テンプレートリテラルで簡単に書くことができると。あとはですね、次がオブジェクトリテラルの拡張があって、じゃあこれさらっといきますけど、まあ、こんな感じですね。上の例はオブジェクトのプロパティ名と変数名が同じだった場合に、フーコロンフーって書かないでフーだけで OK だとか、まあ、こうメソッドの定義なんかがこう簡単に書けるという感じです。で、まあ新しいシンタックスで、まあ、まだまだ他にもいっぱいあってですね、イテレーターとかですね、イテレーターの仕組みが共通で入ったりとか、スプレッドオペレーターっていうそのイテレーターを展開する仕組みとか、あとはジェネレーターですね。これは、イテレーターをこう作ったりとか、あるいはこう関数の実行を止めたり再開したりとか、そんなことができると。あとはテールコールオプティマイゼーション、末尾再帰呼び出し最適化ですね。これが仕様として入ったので、末尾再帰にしておけば最適化が勝手にされるという感じですね。はい、まあ、そんなとこ、まあ、シンタックスじゃないですけど、まあ、そんな感じに入ってます。で、このあたりが、まあ、かなり長かったですけど、シンタックスの話で、次がですね、新しいビルトインクラス、組み込みクラスの話をします。で、新しい組み込みクラスって、まあ、こんぐらいあります。プロミス、マップ、セット、タイプとアレ、シンボル、まあ、そんな感じですね。で、上の方をちょっと紹介しますと、プロミスっていうのをまず紹介します。はい、でこれ何かっていう と、非同期処理に使うものなんですけど、今までってこう非同期の関数を書くときに、API としてはどういうふうな API してたかというと、コールバックを引数に取るっていう形が一般的でした。で上の、関数アシンクタスクっていうのが、まあ非同期処理をするもので、まあ、終わったらこうエラーがあったら、コールバックにエラーを返して、エラーがなかったらまあ第一奇数にはヌルを入れて、2つ目にこうリザルトを入れるみたいな。で使い方は下みたいな感じになって、ですと、まあ、そんな書き方が一般的だったんですね。で、まあ、これはいくつか問題があるんですけど、まあ、もうちょっとこうすると分かりやすいかと思うんですけど、まあ、これアシンクタスクをこう3段重ねたんですけど、まあ、非同期の処理がいくつかこう連続であったりすると、まあ、一つはこう、まあ、単純にまあ 見た目にこうネストが深くなっちゃうよっていうのが一つで、まあ、見た目以上にですね、こう制御構造が複雑になっていて、まあ、特にエラーハンドリングですね、エラー処理をそれぞれのところで if 文書いてエラーみたいな、まあ、普通なんかこう気持ちとしてはやっぱりこうトライキャッチみたいな感じ ですね、こう一括でやりたいわけなんですけど、まあ、そういうのがうまくできないということがありますと。はい、でもう一個の問題はですね、これだとですね、このコールバックが同期で実行されるか非同期で実行されるのかは実装次第で分からないっていうのがあって、まあ、そういう問題があります。で、E6 で導入されたプロミス使うとどうなるかっていうと、まあ、書き方としては、プロミスの書き方は上の感じですね、new プロミスをして、正常系なら、resolve、 失敗なら reject を入れて実行すると。で使い方は下の方にあって、まあ、シンクタスク実行したらこうチェーンで、メソッドを呼ぶんですけど、次の処理は全というところで呼んで、終わったらこうキャッチ、終わったらですね、エラー処理は、キャッチというメソッドでチェーンで書くと、まあ、これイメージ的にはこうトライキャッチみたいなイメージで、その非同期処理の中で起こった、リジェクトされたエラーというのをキャッチできるという感じになっています。でまあ、いいところはですね、これ連続で書いていっても、まあ、ネストしないというか、統一的に書いていけるところで、
例えばこれ連結してこうアシンクタスクを非同期の処理を 1,2,3 と連続でやるっていうのもこういうふうにこうどんどん書いていけるし、あるいは連続ではなくてこう同時に並行に実行したいという場合もですね、プロミスオールというまあユーティリティのファンクションが用意されていて、まあ、これだとですね 1,2,3 の非同期処理を同時にスタートして全部が終わったらリザルトとしてもらうっていうような処理を簡単に書けると、まあ、これ、これ手動で書くと結構きついんですね。まあ、こういうのがこうインターフェースが統一されることによってこういうユーティリティなんかもすごく使いやすくなっていると、まあ、そういう感じです。なので今後基本的にはその非同期処理の API を書くときにはプロミスをリターンするっていうような API を設計するのがまあ基本になっていくんだろうなという感じです。はい、で次マップセットですね。でこれもまあ普通の話なんですけど、今までは JavaScript ではですね、まあ、辞書とかハッシュなんかを使うときに、まあ、オブジェクトを使うっていうのがまあ普通でした。でこれのまあ問題点もいくつかあって、一つはまあなんかトゥーストリングとかそういうなんか組み込みのなんかメソッド名とかをぶち込まれたときにですね動作がおかしくなっちゃうとかですね、あるいはキー名がまあ基本的に文字列で評価されちゃうんでキーにオブジェクトを取ることができないとか、まあ、そういう問題がありました。でまあ ES6 ではですねマップっていうのがまあ組み込みで入ったので、まあ、これはもう普通のマップですね。どんな値でもオブジェクトでもキーに取ることができるマップが入りました。で同様にですねセットも入って、まあ、ユニークな集合を扱うことも簡単になりました。これも結構自分で実装すると大変なもんですけど、まあ、気軽に使えるようになったと。まあ組み込みに関する組み込みのクラスに関してはこんな感じで、まあ、同様にこうその弱い参照を持つウィークマップセットとかあるいはですね、まあ、こうもろもろいろいろ入ってると。シンボルとかプロジェクシーとかはこうメタプログラミングを便利にするようなものっていうのが入ってますと。で、最後にですね、既存のクラスの拡張について、まあ、簡単に触れたいと思います。まあ、既存のクラスはこんな感じですけど、まあ、ちょっとだけ触れると、まあ、基本的にはですねそれぞれにこうなんかちょっとずつこう便利な関数が入ったと便利なユーティリティメソッドが入ったと思ってもらえば良いです。でちょっとだけ紹介するとオブジェクトにはですねオブジェクトアサインというのが入りました。でこれ何かっていうと、まあ、単純にこうシャローコピーする、まあ、ただのメソッドで別にどうってことないんですけど、ただ標準でないっていうところが問題で、でどうしてたかっていうとなんかドルエクステンドとかですね、jQuery のやつを使うとかですね、あとアンダースコアのアンダースコアドットあれエクステンドかなクローンかな忘れたけど、なんかそういうのをですね使わざるを得ないか自分で毎回書くとかですねいけないと、もう単純なシャローコピーしたいだけなのにっていうのは、まあ、これが解決されて嬉しいなってところですね。あとストリングの話だと若干マニアックですけど。まあ、ユニコードのですねサロゲートペアに正式にサポートしたというのがありまして、まあ、吉野家をバリッドに扱えるという素晴らしい仕組みができました。まあ、素晴らしい仕組みというかですねコードポイントを今までサロゲートペアに対応しなかったんですけど新しい、コードポイントアットとフロムコードポイントというメソッドが追加されて嬉しい感じになりましたと。はい、まあ簡単にそんな感じです。で、まあ、ここまでいくつかとかですね、まあ、ざっと ES6 の機能を紹介してきたんですけど、まあ塞いだ落とし穴もあるんですけど、まあ、これによって新しくできた落とし穴っていうのもまたあったりするんですね。例えばですねこれ何が起こるか一瞬で分かりますかね。これA が1より大きかったらかなと思うんですけど、あれよく見るとあれ順番が違うぞってなる。これ何かっていうと本当は上のがやりたいことですよね。なんですけどこれ順番逆にするとですねアローファンクションとして評価されるっていう、これやばいですよね。なんかうっかりやったら多分メグレップでは見つけられない。で下の方の書き方だったらまだなんかおやっと思うんですよね。でこういうのをどうするかっていう問題があって、でこれに対してですね ESLint というツールがあります。でこれはまあ Lint ツールなんですけど、これが最近すごく活発に開発されていて、こういう新しい ES6 のフィーチャーに対しても、こうリントツールによって今みたいな問題を、解決するということができます。で例えば、これそうですね、これが ES6 関連のルールはまあこんなにあって結構どんどん増えてるんですけど、今の問題はですねアローペアレンツ、アローパーレンツですねっていうルールを使うことによって、まあ、アローファンクションには必ずカッコ使えっていうふうに、まあ、使ってなかったらエラーを出すので、必ずなんですかこの下の書き方になるから、まあ、これメグレップで分かるよねみたいな、まあ、そんなイメージですね。っていうような、こうなんかいくつかのこうクラスにした時はどうなるんだとかだとか、あとなんか
プリファーなんとかシリーズは例えば、アローファンクション使ってなくて普通のファンクション書いてたら怒るとか、まあ、そういうルールとかもあったりして、まあこういうのを使っていくといいかなと、はい。でまあ次、最後にですね、これからどうなっていくかっていう話を簡単にします。はい。で今回2015年で ES6 が出たんですけど、来年以降どうなっていくかっていう話ですね、で策定プロセスはなんかこんな感じになっていて、まあ、ステージごとにこうどんどんこう、機能ごとにですね、一つの機能が、まあ、アイデアベースから、まあどういう問題を解決するのかとかでスペックを書いてスペックをレビューしてアクセプトされると、まあ、そんな感じになってますと。でこのステージ4っていうところに行ったものを毎年まとめて ES2016 とか ES2017 とかとして、発行していこうっていうのが、来年以降のプロセスになります。はい。で、その今この各ステージにある草案プロポーザルっていうのはですね、 GitHub で実は全て見ることができて、まあ、ちょっとざっと紹介しますと、まあ、こんな、今ステージ3にあるのはエクスポネンシャルのアスタアスタとか、なんか新しいアレイのメソッドとか、ステージ2にあるのは結構問題児が多いんですけど、オブジェクトオブザーブっていう変更を監視するものとか、なんかアシンクアウェイトっていう待望のこう非同期をなんかいい感じに扱うものとかですね、 SIMD っていう、 こうベクターの演算をするとか、ちょっとマニアックですけど、ね、こういうのが、まあ、こういうのが並んでますという感じですね。で、まあ、こういうのがまあどんどん来るわけなんですけど、じゃあ、これから、我々ウェブ開発者はですね、こういうものに対してどうやって向き合っていったらいいんでしょうかっていうのを最後に簡単にまとめて終わりにしたいと思います。ですね、まあ、基本的にはですね、バベっていこうぜっていうことですね。バベルを使って、今から使える部分の ES6 を使っていきましょうと。まあ、一つの理由としてはですね、全てのブラウザーがなんか ES6 が揃うまで待つとかやってるとですね、これ MS が言うにはですね、 IE11 は2023年までサポートすると言っていまして、まあ別にそれまでこう我々のプロジェクト、自分たちのプロジェクトがそこまでやるかどうかは別として、まあ現実に多分あるんですよね。じゃあそれを待つことがちょっと厳しいとっていうのが一つと、もう一個はですね、最初バベル使ってもそのフィーチャーごとに、じゃあこのフィーチャーは全ての大体ブラウザがサポートしまして、自分がサポートしてブラウザが実装しましたってなったら、そのフィーチャーはトランスパイルをやめてブラウザのネイティブで動かすとか、そういうことがまあそのトランスパイルのツールの設定だけでできるわけですね。であとはその今紹介したように、これ ES6 だけで終わる話じゃなくて、2016-17とどんどんこう機能ベースで機能が追加されていくので、まあ、それにも今後そういうふうに同じように対応していくと、まあ、そういう意味で今からバベル使ってやっていくのが良いかなと思ってます。で、まあ、それにあたってはですね、こう自分でこう自分がこう自分のプロジェクトでどういうポリシーでどの機能を使っていくかっていうのを、まあポリシーを考えていく必要があって、まあ、単純にはどのブラウザーどの環境で動かすのかとか、どの機能を使いたいか、どの機能が便利かとか、あとはトランスパイルに向いている機能かどうかとか、まあ、そういうあたりをまあ考えていくと。で、まあ、トランスファイルに向いてるとかできるとかってどういうことかっていうと、まあ、結構機能によってはネイティブ実装じゃないと厳しいっていうのもいくつかあって、まあ、例えば明らかに厳しいっていうのがですね、まあ、プロキシーとかリフレクトみたいなやつはこうメタプログラミング的なものなんで、まあ、今日紹介しなかったですけど、まあ、そういうのはちょっと厳しいと。であとですね、ジェネレーターとかシンボルっていうのもまあ部分的に厳しかったりとか、あと、まあ、ちょっと変換後の結果がすごい複雑になったりするんですね。モジュールは特に変換は厳しくないんですけど、アプリケーションの構造全体に影響するんで、まあ、注意して導入してくださいって感じですね。あとは基本的にいけるんじゃないかなというイメージです、はい、っていうあたりをまあ考えてですね、ポリシーを決めて、これまあバベルの、コンフィグですけど、このブラックリストっていうところにですね、例えば末尾再起はやりませんとか、ジェネレーターやりませんとか、まあ、そういうことを書いていけば、まあそういう設定をしてチーム内で共有をすればいいのかなと思います。はい。で、まあ以上の感じなんですけど、今日まあ結論としては、まあ、ES6 は素晴らしいよねということと、それから、まあいくつかのベストプラクティスと言われていたものは、デプリケーテッドされるので、まあ、その辺に気をつけて今後書いていきましょうということと、まあ今から ES6 を使ってバベル使って、励んでいきましょうということですね。最後に、もうすぐ次の号が出ちゃうんで、今のうちにマストバイということで、以上です。ありがとうございました。ありがとうございました。
質疑応答の時間としたいと思います。質問のある方は挙手をお願いいたします。ありがとうございます。一つ質問なんですけど、はい、jQuery とか Angular とか他のライブラリーを使っているときに、乗り換えるときに何か注意点とかですね、ここを参考にした方がいいとか、そういったところがおっしゃるのかもしれないんですけど。そうですね、基本的にそのライブラリー側の中身がどういうふうに書かれているかっていうのはそんなに実は関係ないというかですね、こっちの使い方、自分たちが書くコードのところをどう書いていくかっていうところなので、まあ、そこまで慎重というかですね、そんなに影響はないかなと思います。ただ、一つは大きいのはですね、モジュールのところですね。モジュールの仕組みが、そのライブラリーがどういう仕組みでそのエクスポートしているかっていうところはまあちゃんと見ないと、こっちが例えば ES6 で構築するけど、向こうはなんか別のなんだコモン JS のなんかあまりインターオペラビリティがない書き方をしているとかだとこ うまく動かなかったりとかっていうことがあり得るので、まあ、その辺が注意が必要かなと。ありがとうございます。はい、ビワの質問を聞いてて思ったんですけど、逆にライブラリを書く側っていうのは、今トランスパイラーを基本的に使っているってことだと思うんですけど、はい、まあ、ES5 の仕様で基本的に書かないといけないっていう感じですか。そうですね、そこは結構難しいところで、まず NPM で公開されているそれぞれのパッケージが今実はどれに準拠しているのかっていうのは結構難しいっていうか分からないんですよね。一応、パッケージ JSON っていうところに Node.js のバージョンを書くことができるんですけど、じゃあそのなんか Node.js のバージョンを書いたらこのバージョンにどの機能が、このバージョンの Node.js では ES6 のこの機能が使えるとかってまず調べるのすごい難しいし、じゃあそれを、NPM のパッケージをブラウザリファイでブラウザで動かすってなったらまたそこにこう一段難しいフィルターが噛むので、結構実はなんていうか NPM で公開したものをブラウザで使う時のどのフィーチャーまでそのトランスパイルせずに置いておいていいのかっていうのは結構難しいところがあって、で基本的にはそのベースラインに合わせるっていうことで完全に ES5 に準拠したものを NPM 公開するっていうのが、まあこれは ES5 に準拠ですよって言って ES3 では使えませんとかっていうのはちゃんと断って、ES5 準拠にして公開するっていうのが一番ベターなやり方なんじゃないかなと個人的には思います。ありがとうございます、はい、他に質問ある方は、はい、します。非常に勉強になりました、ありがとうございました。ノーマーオルト JS っていうフレームが気になってましたけど、ES6 が出てきたことによって、ね、そのオルト JS のこう役割というか、うん、今後どういう、はいはい、そうですね、この望んでこう、はい、使うようになるかな、刺激的な質問ですね。ノーマルオルト JS って書いたのは、ES6 が提供しているような機能を、使うために今まで使われていたオルト JS の、まあ、価値が今までよりは減ったっていうようなイメージですね。だから、まあ、具体的に言ってしまえばコーヒースクリプトのかなりの大部分は、ES6 で賄える部分が多いので、あとはなんか結構なんですかね、コーヒーのこう独特の、リターン勝手にいくとか、まあ一番大きいのは多分もう書くブロックを括弧なしでインデントで書けるというのが多分一番大きいと思うんですけど、ああいう書き味的な部分以外はまあ機能的にはかなり、なくなったかなと。でこれからどうなるかってことなんですけど、まあ今までもそうなんですけど、オルト JS によって実験された機能をみんなが使って、あこれいいよねってなって、それが仕様として提案されて実際に入るっていうのが、まあ、今までもあったし今でもやられてるんですね。なので、そういう部分で使われるテイクのかなと思います。例えばその、まあ、タイプスクリプトとかそういうのが、型についてのこうどんどんこう追求をしてますけど、まあ、そういう、こうスタティックタイピングを仕様に入れようとかっていうのがそういう型陣営からこう提案されたりとかっていうのもされてるし、まあ、そういう使われ方はこれからも別のこう戦場でされていくのかなと思います、はい、ありがとうございます、はい。それでは次が最後の質問とさせていただきます。何か質問のある方いらっしゃいますでしょうか。会長
ではなさそうですので、これで、セッションを終了といたします。ありがとうございました。